はい、こちらの車両はヤマハ R15M 海外仕様の 150cc スーパースポーツバイクになりますね。サイレンサーは交換されております。全体的にシルバーとブラックのツートーンカラーでとてもかっこいいシンプルな印象になっております。この車両クイックシフターが搭載されておりますね。外観はこんな感じです。とても綺麗な状態ですね。走行距離も浅めでお買い得だと思います。アクセルの反応も好調です。当店でお買い上げのバイクには1年間1万キロまでの保証がついております。また納車整備の際にはエンジンオイル、プラグ、バッテリーを新品に交換した上でのご納車となります。追加のカスタムやオプションの取り付け等も同時に承れますので、何でもお気軽にご相談ください。